じゃあマルコです。どうもこんにちは、はつてんです。今回はこの前紹介したこのメダルありますよね。オロチが出てくれました。それでこのメダルもね、どこにしようかと思っていたら、妖怪メダルのねケースですよね。あれにしまいたいと思います。なので今からこの妖怪メダルケース開けていきます。よいしょ。中身見てみましょう。袋は処分しちゃっていいです。おお、豪華です。はい。ちょっと YouTube 映んないでカズキンさんにこうやって持ってもらえますか。やっぱりか。では開けてみます。開きました。中身を出してみましょう。おお、すごいね。すごいです。こちらの商品すごいですね。こんな感じ。では中をチェック。おお、すごい。中はこんな感じですね。いっぱい入りそうです。では入れてみます。ではゴルニャンを入れてみます。これ何枚も入るじゃん。超いっぱい入る。では入れます。何枚入るんだよ。やばいくらいに入る。ほら。やばいな、これ。このケースやばいです。次にオロチ。こんなに入るとは思わなかったよ。ここから取り出せます。ゴム車。続かなそう。わかめく。うじしまっちゃいました。これ全部揃えたらレジェンディを書いてたらすごい。勝負し。おならずもの。クワガタ衣装。横取り。5パックでちょうど入ります。1ページが埋まりました。レジェンドしよう。これはレジェンド。これがあって、これがあって2個ありますね。このやつがこんな風。はい、マルコさん、忙しいやつとかで分ければいいんじゃないですか。そういうそんなには入れない。ではこれを元に戻してと。いや、こんなにいいやつだとは思ってませんでした。この僕もね。いや、こんなにいいケースだった。パンくじのカードを取っちゃいましたけど。いや、これは良かったです。はい、今回の動画はこれで終わりでした。じゃあね。